こんにちは、木下ゆうかです。今日はね、じゃん、今日はですね、このヘルシー食材の白滝を使って料理を作りたいと思います。で、これね、白滝がね、10袋入ってるんですけど、1袋が 180g だから10袋で 1.8kg ですね。まあ水は切ってるんですけどね。白滝って1パックが 9kcal なんですよ。9ってやばいですよね。で、それが10パックだから、これね、全部食べても90kcal。今日も私も高カロリーなものばっかり摂取してますけど、たまにはですね、ダイエット応援企画としてダイエット食品もちょっとやりたいなと思って、今日はね、この白滝を使って超美味しいものを作りたいと思います。ダイエット中の方は必見です。じゃあ作りたいと思います。材料です。卵、白滝、ベーコン、粉チーズ、ニンニク、コンソメ、塩コショウ、バターです。じゃあニンニクをスライスします。ヘタを取って、じゃん、5かけら分あります。まだできない上達しない。まあ今はね、これ押した方がね、時間かかってるのは分かってるんですけど、いつか上手になったらね、これ時間短縮になるんで、投資ですね。本当になるかな、一生のような気がしてきた。なんかでも卵にもよるんですよね、縦割りしやすいやつとしにくいやつが。じゃあ卵は溶きます、じゃあぬるま湯で洗った白滝、にんにく、バター、ベーコン、美味しそうなベーコン、あ、これにつられてたのかな、さっき見るわ。で、コンソメ、お塩で、ラップをかけて温めます。で、リュウジさんのレシピでは2分なんですけども、私はね、ちょっと量が多いんで5分ぐらい温めてみます。はい、じゃあなんかね、全然できてなさそうだったんで、結局10分ぐらい温めました。いけるかな。はい、で、ちょっとかき混ぜます。ちょっとコンソメの色がついてますね。で、ここに卵、おお、粉チーズで、塩コショウ入れて、またチンします。今度は30秒です。じゃん、完成しました。ちょっとね、思ったような感じにはならなかったんですけど、まあ白滝から水が出ちゃったのかな、まあ水は切ったんですけどね。まあでも、ちょっと食べてみたいと思います。いただきます。白滝から食べたいと思います。おお、なんかもうラーメンですね、カルボナーラっていうよりも。フォークで食べるべきかな。白滝ってむっちゃ長そう。こうやって巻いていったらすごい量になるんじゃないですかね。毛糸玉みたいになったらどうしよう。ぐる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 、できた、負けた。うーん、味めっちゃカルボナーラです。で、白滝ってまあパスタとの食感とは全然違うけど、普通に美味しいから、めっちゃ美味しい。確かこれね、1人前が300キロカロリーぐらいなんですよ。で、これね、10人前だから3000キロカロリーで、いつもどうにゃーんっていう感じなんですけど、まあでも1人前でしたらね、めちゃくちゃこのバターとかチーズとか使ってカロリーめっちゃ低いから、すごいです。それはダイエット食です。美味しい。で、ベーコンとかね、なくせば190キロカロリーぐらいだったじゃないかな。最高。まあ、タンパク質はでも、ね、取らんといけんからね、あんまり、ね、油を抜きすぎても良くないと私は思いますよ。まあ太るけど、でもね、抜きすぎてもどうかと思いますよ。後から反動が来そう。めちゃくちゃでかくなった、これ食べれるかな私。
でも白滝レシピっていろいろできそう。おでんの白滝も美味しいよね。そろそろ美味しい季節ですね、おでんが。まあソースがねめっちゃサラッサラで、こっちとラーメンみたいな感じなんですけど、マジはカルボナーラで美味しい。白滝は団結力がすごいですね。白滝同士の辛みに絡んでます。で白滝ってなんかこの食感がすごい気持ちいいから、結構満腹感あるかもしれないですね。なんかこれあれだな、アサリのバター蒸しみたいな、そんな感じかも。スープの感じが、まあバターですからねこれ。今日のねこちらねリュウジさんのレシピなんで、あの元の URL とかをね説明欄に載せておきますので、ぜひぜひ見てみてください。うん、リュウジさんって美味しいレシピ考える天才だと思う。うん、私もあの能力欲しかったな。これはちょっとなんかもんじゃらみたい。あ、そうだ、今日のドリンクのことすっかり忘れとった。今日はですね、じゃん、ニチレイ超アセロラ、日常生活の疲労感を軽減、クエン酸 2700mg 機能性表示食品です。いや私はねもう疲れてますからね、なんかもう年も年なんでね、もうなんかすぐこういうこと言っちゃうマジ年寄りですよね。まあ最近はコロナ疲れとかもあるんだね、若者も疲れているんじゃないでしょうか。そういう時はニチレイ超アセロラを飲みましょう。綺麗な赤ですね。めっちゃ元気出てきたっていうのが嘘なんですけど、美味しいです。アセロラのちょっと酸っぱい味がして甘酸っぱくて美味しいですね。クエン酸ってことは梅干しとかも疲れに効くのかな。いや私ね、だんだん最近分かってきたなんですけど、昔はお腹いっぱいになるまで食べることができたんですよ。最近ねお腹いっぱいになる前に顎とかがね疲れるんですよ。なんかあ、そっか、胃が食べれなくなるとかじゃなくって顎は疲れるんだな、そうして私は食べれなくなくなっていくんだなって思いました。まだ今はまだいけますけどね。でも昔よりもガッツなくなってきてますね、食べることに対しての。だからフードファイターの人って本当すごいと思います。私もなんかよくたまにフードファイターですよねとか言われるんですけど、全然違います。もうファイターじゃないです私は。本当にそんなファイトをする人たちともう並べられたら本当に失礼です、もう彼らに。もう全然私は美味しいもの美味しいって思いながら自分の好きな色を食べてるだけだから、彼らはアスリートだなって私は思います。私昔からでもそうです、なんかフードファイターになった覚えはないですね一度。頑張って食べることってあんまりなかったかな、やっぱ美味しいって思ってたから食べてたわ。なんかそういうのがなくなってわつらってなった瞬間もう食べられなくなっちゃうんですよね。なんか脳が拒否しちゃう、なんか飲み込めなくなる食べ物。今私はとても幸せです。まあ性に合ってますねこっちの方が。スープ美味しい。ベーコンの出汁がバターによく出てる。またすごい団子になってる。グエー飲んじゃう。このベーコンの脂身最高です。ね、この味付けが美味しい。このニンニクとバターとコンソメ感めっちゃ最高に美味しい。こんにゃくってなんか腹持ち良さそうですよね。まあ、よく分からんけど正直イメージの話ですけどね。やっぱりまだちょっと火が入れ足りなかったかもしれないし、ニンニクはねちょっとシャキシャキしててちょっと辛い。鍋で作ればよかったな。量多いからねレンジ調理むずいんですよ調節が。
ごちそうさまでした。で、十字さんのバズレシピの白滝カルボナーラめっちゃ美味しかったです。まあ、ちょっとなんかソースがすごくシャバシャバで、これは失敗作なんじゃないか説もあるんですけど、まあそれはそれでね、美味しかったです。まあ美味しければね、終わり良ければ全て良しということで、私はいいと思います。なんかちょっとあれですね、だからアサリのバター蒸しみたいな感じがちょっとした。ちょっとね、カルボナーラのトロトロ感はなかったですね。でも味付けはもうコンソメとバターとニンニクだからめっちゃ美味しかったです。ニンニクってマジドーピングですよね。なんか何に使っても絶対食べ物が美味しくなる感じがします。私の中では好きだからニンニクが。こちらの日霊超アセロラもね美味しかったです。甘酸っぱい感じがいいですね。私もう疲労感最近すごいから、ちょっともうこれアマゾンで注文しようかな。大量に1日1杯飲もう。皆さんもよく休んで毎日健康に過ごしてください。いや、とっても美味しいので皆さんもぜひぜひ食べてみてはいかがでしょうか。本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録ぜひぜひお願いします。明日も世界中のみんなが美味しいものを食べて笑顔で過ごせますように。レッツイートアンドスマイル。皆さん、自分のためにも周りの大切な人のためにも、うがい、手洗い、マスク、ソーシャルディスタンスなどしっかり対策して毎日楽しく過ごしましょう。バイバーイ。